お肌もご自愛しませんか？ご自愛ルーティーンありますか？メンタルをコントロールするのって本当に難しい。環境に左右されるし、生きてると自分ではどうにもできないことが次々と巻き起こるので、仕事とか子育てってイレギュラーが多いですね。俺のメンタルいつも最高だぜっていうのは絶対に無理だなぁと感じる今日この頃。忙しくて余裕がない時、そわそわ落ち着かない時、なぜか泣きたくなる時、心の揺れを感じたら、私はすぐに自分の気分が少しでも回復する具体的な手法を取るようにしています。ご自愛ルーティーンってめっちゃ大事。最近の私のご自愛ルーティーン、明るい色のネイルを塗る。公園に送ってヘトヘトになっている時はすぐにネイルを変えて、乾かしている間にメールをチェック。プチプラのド派手ネイルでコロコロ色を変えて楽しんでます。チョコ系スイーツを食べる。チョコ大好き、チョコホリック。パフェ風アイスとかラム酒入りのチョコとかスーパーで買ってストック。 Hulu などの海外ドラマを流す。ニューヨークガールズダイアリーっていうドラマめっちゃハマってます。強くて大胆な女性を見ているとエンパワーメントされます。通販で狙っている商品をガン見する。少し不気味かもなんですが、イライラした時欲しいものを見に行きます。見ているだけなのに少し落ち着く。アロマ系オイルを贅沢に使う。アロマオイルも好きだけど、直接肌につけられる香りのいいコスメってとにかく癒し、脳にグッと響くというか。最近使ってるのはブッティリトリートコスメ。そして今これにどっぷり癒されてます。見た目もテクスチャーも香りもいい。全てが幸せにしてくれる。欧米で人気のリトリート、語源はリトリートメントで、日本では天地両方、つまり日常生活から離れる時間を持つことで心身をリセットして疲れを癒すということ。本来の自分と向き合える極上の時間。ご褒美オイルで私に帰る。由緒ある日本のホテル御三家特別室から日本初上陸5つ星ラグジュアリーホテルまでアメニティに採用されている最高ランクのリトリートオイルなんです。ブッティ美容オイル、イグサ美容成分が豊富なプリンセピオイル、ヒノキ、レモングラスなどをブレンドしたリフレッシュできる香りで祝福。ブッティトリートメントオイル、全て 100% が美容成分。顔、髪、ボディ全てに理想の癒しオイルです。使用方法、ハートゥー、化粧水前のブースターとして、2、手持ちの化粧水、クリームに数滴混ぜて、3、シャンプー前の頭皮マッサージに、4、ヘアケアオイルとして、5、ボディケアオイルとして、6、ネイルケアオイルとして。このオイル、めっちゃ自分を大切にしている気になれます。ラグジュなコスメのパワーはすごい。じんわり発光肌、&しっとりツヤ髪。長時間のデスクワークや運動不足の方のために EMS のマッサージ機器付き。人工光学に基づきふくらはぎにぴったりフィットするマッサージ機器。密着感のある薄手で陳列されたデザイン。優れた密着力と細かな電気信号でふくらはぎの筋肉を直接刺激し、簡単に筋肉をほぐすことができます。